世の中ではマックの管理難しいっていう声をよく聞くんですけれども、実際僕たちの方でやってみたらそんなに大変ではないなっていう実感はあります。 MDM を使って Mac を管理することによって、スムーズにその設定をインストールしたりとかアプリケーションをインストールしたりっていうのができるようになっているので、そこが大変じゃないっていうのは実感していますね。JAMF はまず一つはゼロデーサポートしているというところが非常に大きくて、Apple のデバイスというのは、細かくアップデートされたりとか大きいアップデートというのがこう割と数多くあるんですけども、それのアップデートに対してのサポートがこう当日からJAMF Pro ではサポートしてくれるので、すぐにやっぱり動作確認できると。設定とかそのアプリケーションのインストールを非常に柔軟に好きなタイミング好きな頻度でとか情報システム の, そのコントロールしやすい形でできるようになっているので、それが柔軟な対応できるところが非常に助かっています。あとはゼロタッチデプロイを展開するときにも Apple ビジネスマネージャーとの連携のしやすさとかアプリケーションのインストールとかその辺もスムーズにできるので JAMF Pro のいい点だというふうに思います。社内の、キントーンのアプリケーションで、従業員からリクエストを受け付けるアプリがあるんですけども、そこでリクエストを受け付けています。情報システムではそのリクエストを受け取ったら、従業員の皆さんが何を必要としているかっていうのをすぐにこう確認をして、例えばヘッドホンであったりとかイヤホンとかマウスとかキーボードであったりとか、そういった備品の手配っていうのはすぐに、準備に取り掛かります。サイボーズの情報システムはいつでもどこでも誰でも最高の仕事ができる IT システムを作るというミッションで業務を行っています。今年の新入社員は30名弱ぐらい新入社員いるんですけども、ほとんど Mac を選んで Windows の PC を選んだ人は1名だけぐらいっていうような感じでしたね。従業員が自分たちが使いやすい PC デバイスを選択することが大事だと思っています。それによって自分たちの仕事のパフォーマンスを上げていただくために自分が使いやすいものを選ぶっていうのが大事だと思います。